配信しますって告知しとこうか。こんばんは。ボロボロ。今帰ってきました。あ、たった今おめぐとの YouTube 見て面白かった、ありがとう。いっぱい見てね、頑張って編集したから。今編集じゃない、ストーリー上げてた、配信してますって。今日はもうびっくらこきまろ、ガリガリです。気持ちはなぜならば今日過去一で踊った。もうメイク落としたい、メイク落として配信したらよかったかな。すごく今もう本当に疲れて、マジで気力がないってこういうことを言うんだなって実感しているんですけれども、我ながら本当に頑張ったのね、ので、我ながらマジで頑張ったので、ちょっと自分に今休憩タイムです。でも昨日の配信見てくれた人はいるかな、ハッピーハロウィンの、ハッピーハロウィンの私がコスプレした配信見てくれた人はアンニャン、わかると思うけど、終わったら配信しますって言ってたんだけど結局できなかったから、あ、じゃあ今やっちゃおうと思ってやりました。あー疲れちゃった。もうショールームはもう無理してなんか元気にしたりとか、あのしないようにしてます。いいですか、勝手に。今日昼ご飯にね、いや今日はマジでやばかったよ。3時間ルームルームして残り、まあ1時間巻いたんだけど2時間別の曲踊って、で合間に1時間ぐらい時間あったからご飯食べようと思ってコンビニでね買ってたものがあったんだけど、結局パイナップルと、まだ喉があれだから喉の飴とカリカリ梅だけ食べて、なんか食欲もそんなになくて首が痛い。でもなんでこんなに頑張れるかわかる？目標があるからだ。目標があるからだって、いつかみんなにちゃんと披露できるようにね、ちゃんと素敵なものが披露できるように頑張る。そのために今自分の体をこすり合わせて頑張ってる。はい、今日のご飯です。じゃーん、美味しそう。これは私が大好きなアボキム納豆です。プラス海苔とネギを入れてます。で今日はマジで疲れて、お昼もちゃんと食べてないし、朝も
焼き芋、ちっちゃい焼き芋2個とバナナだけ食べて、お昼はパイナツプルと、まあ、そのさっき言ったものしか食べてないので、ちゃんと食べようということで納豆を2パック使ってます。贅沢。いただきます今のいただきます、すごいオフのいただきますだったね。今日はだからちょっと盛りだくさんです。納豆が2パック入ってます。豪華ですね。その分キムチもちょっと多めに入れて納豆は本当にいいから体に、マジで。あの韓国の皆さんにも、もちろん他の国に住んでる方々にも食べていただきたい。あんまりさ、好きっていうイメージ聞かないのよ、海外の方とかって。でも本当に美味しいから体にもいいしね。じゃあ私のさ、セブ島を見てくれた人は分かると思うけど、私マジでこればっかり食べたよね。いただきます。美味しくて泣きそう。今さ、体にすごいしみ、あ、これ食べる前に、これ飲むの忘れた。賞味期限が今日までです。もずく、マジでさ、疲れた時ってもずくすんごいしみんのよ。みんなもマジで今日疲れたって思った時に、ご飯食べる前に一回この3杯もずく食べてみてほしい。すごい、体が欲してるってこういうことって思うぐらい、めっちゃいい、体に超しみる。酢がしみる。私はこんぐらい開けて飲みます。みんなマジでもずくすごい、食前のもずくすね、一口食べちゃったけど眠れそう。もうなんか睡魔が勝ってきた最近、食欲より。私にとってはもう大事件よ。食欲より睡眠が勝ってるなんてないからね、今まで。ねえ待って、今日からスタバの新作でチョコレートフラペチーノめっちゃ美味しかったな。チョコレートケーキはマジかよ、めっちゃ美味しそうやけ。いやマジでやばい、こんなに
こんなに納豆とかそういうのを欲してることなかなかないんだけどね。納豆嫌いな人いるのかな、こんなに美味しいの。これは夜ご飯、昼夜兼用。昼は食べましたよ。でもちゃんとしたものは食べてない。パイナッツプルとカリカリ梅と、あとはマヌカハニー。これね、まだ入ってる。とこのちっちゃい2個ぐらいで終わりました。お昼は、はい、そんな食べてないんですよね。糖分一応入れとこうみたいな。なんかパイナップルがめっちゃ食べたくなって。あ、プロテインなんだ。プロテイン、そう、プロテインなんだ。今日は本当は編集したかったんだけど、ショールも終わったらすぐお風呂入りたいから。お風呂入るじゃん、寝そうなんだけど。どうしよう。編集できるかな。体が疲れてんのにさ、編集で脳を使ったらさ、なんか全部がもう疲れそうで。結構ね、今 YouTube 頑張ってて、ちょっと一時期連続で毎日投稿ではないけど、できればまあ1日おきか、ほんと一時期だけね、ポンポンってこう出したいなって思ってるので、長くないよ期間的には。マジでもうすぐ秒で終わるけど、出そうかなって思ってるから、編集頑張んないといけないんだけど、体力的に本当に辛すぎて今。
ネバネバがダメなの。ネバネバが美味しいのに。私ネバネバがなかったら食べれないと思う。だからもうネバネバは一生懸命作って、ネバネバだけ食べたいぐらい。豆腐入れるとさらに美味しくなるって。豆腐ね、美味しいよね。でもネバネバが減るから私はあんまり。美味しいけどね。それだったら冷ややこで食べたい。YouTube の契約は知らないけど、アップの頻度は定期的に決めごとに、いやないよ。でもやっぱ定期的に、なんていうの、3日に1回とかさ、1週間に1回とか決めてた方がさ、見てる人たちはさ分かりやすいじゃん。だからそうやってしてるんだと思う。なんて言ってるかわかる？やばい、コメント見てんのにコメントが二重になってる。目がぼーっとして。ピンポン、おいしすぎ。よくわかったね。あー、うまっ。ただ私が今日の配信はレッスン終わりに体に染みながらご飯を食べるっていう配信です。ありがとう、見てくれて。でもね、ちょっとこれからの YouTube 楽しみにしてほしい。なんか私だけじゃなくてメンバーの頑張ってる姿っていうか、なんかみんな知らないじゃん、ファンのみんな。今私たちが何をしてるのか、そういうのもちょっと千代チャンネルでなんかみんなのいいところとか載せられたらいいなと思って。
素材今撮ってるからさ、楽しみにしててほしい。マッチってうまい。この疲れた体に。うわ、納豆3パック使ってもいいぐらい。おお、今ホキって言ったわ。チョリ福岡の明太子食べないの。もちろん恋しくなって山屋の明太子買って食べたりしたんだけど、めっちゃ美味しいんだけど、やっぱ実家で食べるね明太子が美味しいんだよな。だからなんかこっちで明太子食べるっていうよりかは実家に帰ったら食べたいって感じだね。なんかわかるかな、なんか雰囲気とかもあるんだろうけど、あと一緒に食べる人とかもさ、明太子もマジで好きだから全然こっちでも食べるんだけど、福岡で食べたいって感じ。あ、皆さん、レナッチが配信してると思ったって来てます。やっぱりね、もう仕方ないんですよね。みんなごめん、マジで疲れすぎて何の話したっけ。え、なんか途中で終わった会話え、なんか言った私。怖い怖い。みんなさ、疲れてる時ってさ、家に帰ってご飯食べるじゃん。どんな感じなの。こんな感じでしょ。え、こんな感じでしょ。なんかぼーっとして、え、こんな感じでしょ。怖いんです、私だけ。あー、もうマジでどうしよう。マッサージ行きたい。誰かマッサージに連れてってくれませんか。会いたい。あー、なんて美味しいんだろう。もう一丁いける。もう一丁。みんなはどんな感じって言ったよ。ご飯口に入れて寝てるって赤ちゃんやん。お、ぼーっとしてる感じがレナチかと思いました。いや、そうなんですよね。
でもその前にオンラインお話し会で会えるね。オンラインお話し会楽しみだって。などもうやばい、汚くなってるけど見せるものじゃない、どうしよう。納豆、アボカドキムチ納豆です。最初見せた時めっちゃ綺麗だったのに、マジで美味しいんだよこれが。本当に美味しいの。マジで簡単だから真似してみて。納豆のタレだけでもう味ついてるし、キムチも味ついてるし、いい感じ。これマジ誰が考えたんだろうね、このレシピ。神がかってまあ、疲れてさ、ゆっくり自分のペースでさご飯食べてるからさ、喋れない喋れない間間を埋めようとしてってやっちゃうんだけど、美味しそう。ツナキムチチゲ美味しそう。ぶっ込むだけでいいの。ツナあるわ家に。ちょっとカロリーがな。お昼ご飯にさ、これも買ってたんだよ。これとこれ。食べ
めるか迷うな。もう1時間配信した？30分ぐらい。どうしようかな。まあまだ18時だしね。終わりっすか？うん、終わるよ。八尾さんかなり疲れてるやん。バレた。なんかね、何もしたくない。4日公演大丈夫かな。こんばんは。遊びに来たよって、ありがとうだけどもう終わっちゃうよ。マジ疲れてやばい、ごめん。なんかやろうと思ったんだけど、なんか思った以上に疲れてない。逆にランニングしちゃえばお強い。今日は本当に気にならないぐらい踊ったね。何曲も踊る曲じゃないから、あれ。しかも本域で確認とかでさやるじゃん。でもさ、曲で流すだけでもさ結構大変なのに、それを本域で何回もやったの。めっちゃ疲れるじゃん。めっちゃ疲れて、もう汗もやばくて、めっちゃ疲れて、でその後にまた公演やったりとかさ、確認してあれ。本当に今日はみんな私のことを褒めてほしい。それぐらいね、本当に頑張ったの。みんなには見えてないけど、本当に頑張った。筋肉痛は最初はやばかったけど、今は慣れたのかな。そんなにひどくない。みんなもお疲れ様だよ。本当に月曜日だもんね、今日ね。みんな絶対お仕事だったと思うけど、学校だったり。本当にお疲れ様。
ランキング読んできます。13位、悲しくてやりきれない、一体どうしたの。12位、ゾウタケ、ありがとうございます。11位、ココフォール。10位、カズちゃんマジック。9位、タイちゃんアット推しの選抜が、あれ名前押してもなんか出てこないんだけど、推しの選抜が点点点で終わってる、名前なんだろう。あ、でもありがとうございます。あれ変わっちゃった、あ変わっちゃった。9位ココホル、8位アトマアキラ、7位ケーネス、6位ナズワン、10位ナズワン、5位ベロニカ、4位ヨシ、3位がコナシ、2位がヒデキ、1位がカズノカと中西マンチカイでございます。ありがとうございました。今日は湯船に浸かって寝たいと思います。みんな湯船に浸かった方がいいよ、体がね、温まった方が、特に冬は。みんなも体調気をつけてね。最近なんか物騒だからさ、みんな本当にみんな気をつけて、もう気をつけてしか言えないのがあれだけど、もうみなさん本当に周りを見て注意を払って外に出てくださいね。これから帰る人、もうお家にいる人、まだお仕事がある人、みんな本当にお疲れ、頑張ってね、一緒に頑張ろうね。ということで、私はこれでバイバイしたいと思います。여러분오늘까지끝났습니다자자요안녕바이바이みんな。私はもう即メイク落としてお風呂の準備します。 SNS とか YouTube も見てあげてね。バイバイ。また適当にやるのでルームフォローしといてください。ゲリラ配信ばっかだから私。バイバイ。